行くのめんどくさいんだけど。え、何言ってんの。決めた。今日学校サボるわ。おお、いい。昨日勉強頑張ろうって言ったじゃん。昨日は昨日、今日は今日。ああ、じゃあ美味しいご飯食べにマックに行きます。オッケーでーす。サボる。あのさ、どうした？昨日授業サボってマック行ったじゃん。うん。そしたらちょうどお母さんもマックに来ちゃって、あら、もうバッコリ怒られました。そりゃそうだ。おかげでマックの味覚えてないよ。そっか。じゃあもう一回マックに行きます。オッケーです。サボる。